いいんだな、これで。これが、あの木か。トトロが出てきそうだな。ケヤキかな。うん。ネズミ？人間ではないよな。は18年とかある。音がする。天井からもな。
くれたかね。食いこれたんかな。食いかな。っていうかこれ枯れてないよな。まだここに鳥居があったの。あ、鳥居壊れてんじゃん。石段が全部草になってる。なんだ、袋が。絶対蜂の巣だな。よいしょ。なんだ、鳥か。近いだろう。濃厚さか。
多くなる。通れるかな。もうバックできないぞ。あれ、行き止まり。横から抜けられるか。雪がベベで出る。ガードレールぐにゃぐにゃになってる。抜けられてよかった。もうちょっとで帰れなくなるとこだった。神社どこだ？神社じゃん。いや本当に。神社どこだ？現在地を表示し詳細にします。
今まででっかいジムに行ったことある？ある。どこ行った？でっかい駅か。うん、ないわけじゃないけど、どうだろう。俺そば行ったっけ？そば行ったね、一回で。なんかね、あれか、思ったほど大きくなかったっていうね。ちょっと切られてましたっていうね。これ U ターンしてく？え？これ U ターンしてく？いや、もうできません。進みます。あ、俺の手が映った。幽霊じゃないですよ、安心してください。幽霊じゃないですよ。最近とか幽霊がちょっとこれで確認すると、これの手とかね、友達の足とかね。あ、なんか引きずってるな。大圧電気動車うん、夏場は草がないからすぐ見つかったんだ。春は草がないからすぐ見つかったね。夏はすっげえ苦戦したけど大変だったよ。いや、また俺ここ何回も来てるから初めて見たもん。こんな風になってるんだね。うん、
欅の木だったかな。あれなんか破壊されてる。ここにも配慮があったんだね。あと車もぺちゃんこだ。よく見ると車だ。ストーンワールドみたいになってんだ。まあやっぱり車より道の方が狭いよな。車もとりあえず隠れてるね。あの神社の裏にもね、でっかい車止まってるよ。結構おしゃれな車でね、意外に。
一瞬牛かと思ったんだけど、あ、決めた、あ、虫、とても捨て猫には見えねえぞこの太った猫。っていうかさ、これ一昨日山の中にいた猫と同じやつじゃねえかな。色といい、大きさといい、あとこの近づいても逃げないとことかさ。あ、寝た。いやいや、寝るなよ。いや、高いんだね。え、これも近づいて行って走ってったらさすがに逃げるかな。杉沢村へ。なんでここだけ雪がないんだ。あ、でも疲れかな。あ、かすった。ギリギリ通れる。うん、これさ、戻れるかな。入ったはいいけど、どうでしょうね。つらい。やばくね。行かないと分かる。村は右。誰が雪掘ったんだろう。え、ちょっと待って、これ道の方が細いっていうね。お、忘れた。お、家がある。部屋か。あれ、行き止まり。行き止まりだね。あー、やべえ、やばいぞ、やばいやばい。さっきの小屋のとこで言ったんだ。できるかな。まあできるといいけど。だってそこしかないですよ。え、そこしかないですよ。もしくはさっきのゴールまで全部、あの分かれ道まで。うん、まあ俺バッカー得意だってさ。いや、変な意味じゃなくてね。いや、変な意味じゃねえ。何想像してんだよ。変態。上手なんですね。いや、でもバックが上手でもさ、これはだってスペースとかないもん。どうすればいいんだ。限られた木がね。だって思いっきりタイヤ踏んでるしね、もうすでに。まあ多少ね、雪にぶつけないと。うん、これで除雪したんじゃないですか。わかんねえ。でも幅が合わないぞ。まあ確かに。そう言わへん。
かいっぱいあるんだよ、この後ろにずっと行くと。また夏になったら来るんだ。用のアンテナがあるだけで、人住んでたりしてね、これで。人住んでたらやばいよね。別の道に入ってます。いや、こっから8、5000円出ようと思ったんだけど、これ無理だ。あ、ダメだ。すぐそこに道路見えてるけど、これはつかんねえな。向かるよ。向かるって言うの。いや、行かないよ。そうだな。君の家でかいもんな。そんなでかくないよ。ねえよ。またなんかやることでかいもんね。何が？やることでかいもん、まったん。ねえ、それは親父が生きてる時に、もう家がボロいから、でっかい家買わないですって。どっちみち壊れるんだよ。こっち壊れてくるからいいことで建て直したの。あっちこっち壊れていいや。もう脳みそがこう大丈夫か。分かれるか。親父は大型？ A 型だよ。なんだよ。そうですよ。どれだけいいもん。いや、君の一旦一族が全員大型というイメージがある。一旦一族が全員大型というイメージがある。またぶつかった。左右どっちかぶつけないと通れないんですよ。っていうか、両方ぶつけないと通れない。まっちゃん、どっち？え？ひ？こっち。正解。杉沢村初めてだっけ？そうだ。そんな気がする。え、何？いや、昔カジノ国に行ったぞ、堀川さんと一緒に。ああ。あの、あれだ、車ぶっ壊したり。歩いて帰って。ダメだ、こっちも行けない。
行けないところだけどね。雪が降りませんね。うん。車線がないじゃん、明らかに。いけないよ。いけないからね。いけないね。いけないよ。見えねえんだ。左曲がれる？落ちない？意味がわからない。前回の前回と建物が前回と窓が前回と、あ前の階の入ってます。この道路はさすがに通れるよな。ここ通らないと八号線に出れないぞ。頼む。誰に頼む？あのさっきのミイラ、周回商人様。いや、俺は日頃の行いがいいから。じゃあ大丈夫。うん。もし取れなかったらどうする？だってまた罰ゲームね。ねえ。何やね。どうしたの？鷹巣村方面行けません。じゃあ、とりあえずまっさんは罰ゲームってことで。左大丈夫？通行できませんって書いてある。え、遅いな。そういえば5メートルしかないじゃん。あ、そういえばよく見たら看板あったんだ。
向こうも早かったな。俺もなんだっけ、最高層の車で毎日思ってるって言うんだよ。来たわ、何でも思ったら来たわ。